こんにちは、チベスナーです。今回はちょっとこの前動作確認しまして、トーンアームが、きちんと動かなかった分の QL-Y3F を、掃除と、あとトーンアームのところですね。で、そこの清掃をやってみようかなと思ってます。IC とかトランジスタが悪いんじゃないかなっていうトラブルシューティングでは書いてるんですが、ちょっとこういうマニュアル見てると、なんかこの辺りにセンサーとかあるみたいなんですね。アームポジションのディテクションシグナルとなるものが。で、あと、なんて言うんでしょう。このトンガームの高さ調整のレバーとかもこっち側にあるんですが、これも多分、私が動かし方分かってないっていうのもあるんですが、動いてなさそうなんですね。その辺を踏まえて一旦掃除してちょっとどういう状況になるかっていうのを見てみたいと思っています。あと本体も結構汚いのでちょっとこの際一回すっきりしたいかなと思ってます。で、今の状態少し拭いたぐらいで結構普通に汚い状況です。掃除をしてみようと思ってます。中の状態。やりたくないな。この中の細い線あるので、嫌だな。じゃあちょっ